昔の日本。幕末、勝海舟と薩摩の西郷隆盛が交渉し、江戸への総攻撃を仕掛けるかどうか、西郷は決めようとしていた。江戸は火の海になる寸前だった。同じ頃ある村に夜半、新選組が押し寄せた。その筆頭は、新選組局長近藤勇。東京、足立区綾瀬。綾瀬稲荷神社。創建は江戸時代の慶長19年。江戸時代は稲荷神社と称し、明治7年に五平神社。昭和42年に綾瀬稲荷神社と改称し、400年の長きにわたり、地域の氏神様として崇敬されている。そんな当時に新選組の隊士が襲来したのは江戸時代末。名主の縁者の使いが来て、出入り屋敷の者が帰郷するのに道中が混雑してままならないので、15名ほど一両日ほど逗留させてほしいと頼まれ引き受けると、夜半過ぎ、普段なら勇ましい門番をしていた鳶の頭が腰を抜かしながら、15名どころか40名の武士が大勢やってきた、と忠臣。大久保と名乗る武士は、後に改名した新選組の局長、近藤勇とその配下の者たちと判明。追って鬼の副長、土方歳三らもやってきて、以来、一両日どころか、日に日に隊員、200名を超える者が宿場町でもない静かな村に押し寄せてきたのである。それは幕府の指示のもと、当地に流れてきた新選組。その前の甲府での敗戦の後のことで、野木と言わず廊下と言わず人だらけ。名主の庭にはいつの間にか大砲2台が据え付けられ、槍や鉄砲を持った隊士の訓練が始まり、近藤らも目的地の流山までの狩宿だと、すぐ旅立つつもりが19日間も滞在することになる。その頃勝海舟との交渉の結果、西郷隆盛は江戸への総攻撃を取りやめた。幕府はこれを境に新政府に恭順することとなるので、主戦派である新選組を切り捨てたような節がある。200名を超える新選組隊員への食事、接近の追加、寝床の準備、時には江戸への連絡など、名主たちの負担は相当なものであったらしい。隊員らも当時に留め置かれて苛立っていたのか、名主を吊るし上げてあわや切り殺す寸前まで行ったこともある。けれど近藤らも無意にこの地で過ごしたのではなく、武器を製造していたよう。名主が詳細に記録をしていた大量の購入品から、火薬を製造していたと思われる。けれど新政府軍が統治に迫ってくることを感知して、19日目の夜陰に紛れ、幕府の命令を無視して近藤らは流山へ出発。あまり知られていない新選組の当時の滞在だが、不思議と近藤個人としての悪口は残っていない。たまたま村の子供が綾瀬川で取れた船や鯉などを持ってくると、子供の頭を撫でながら、褒美の銭や菓子をやっていたという。